賛美とともに、はい、今日のメッセージのタイトルは未来を作る足です。変わった題を作りました。未来を作る足。皆さんが関係ないかもしれないけど、老化は足からって言いますよね。衰えは足から来るんですよ。だから足腰鍛える、年齢は関係ないんですよ。皆さんはそれで老化は足からじゃないけども、足腰を鍛えましょう。皆さん、はい。そしてちょっと御言葉はまず2箇所だけ読ませていただきますね。はい。ローマ書10章の15節。はい。使わされる中ではどうして述べ伝えることができるでしょう。次のように書かれている通りです。良いことの知らせを伝える人々の足はなんと立派でしょう。次のように書かれているということで、イザヤ書に、旧約聖書に書かれているということで、イザヤ書の52章の7節。良い知らせを伝える者の足は山々の上にあってなんと美しいことよ。平和を告げ知らせ、幸いな良い知らせを伝え、救いを告げ知らせ、あなたの神が王となるとシオンに言う者の足は。足っていうのは出ていくんですよね。で、今の時代ですね、便利になりすぎて、ネット通販、ネットでショッピング、テレビで何でも買えたりとか、出ていかなくても見ながらできるように便利になりまして、出ていかなくてももちろんね、体が不自由な方にとってはそれはいいんですけども、若くってももう出ていかないで物を買ったり、そして通販で買ったりする方も多いということを見てますけども、私たちは年齢に関係なくってもやっぱり出ていく時に生き生きと生きるって、心の老化っていうのは年齢じゃないんですね。心の老化は新しいことにチャレンジすることです。不安とか恐れとか気力が喪失で生きたくないっていう引きこもりはダメですよね。それはお年を召されたら特にそういうになる気だけども、若い人でも引きこもる方が多い今の世の中では足の働きだから、足腰鍛えようということで私は週4回泳ぎに行ってるんですね。弱い足を私なりのできる範囲でね。で皆さん居心地よい、座ってたら何でも出てくるような居心地よいところから出た方がちょっと足りないぐらいがいいそうですね。足りないと自分で行くしかないじゃないですか。ちょっと動くしかない。だからあまりね全部バリアフリーというよりも、やっぱり元気の時はちょっと、私の家は3階なんです。エレベーターないんですね。で階段上がってるんです。で毎日ショッピング買い物に行ったり、その階段上がる3階ぐらいまでは、ね、いいんですよ。ちょうど私の足にはそのちょっとした負荷をかけて出て行ったり歩いたり、この階段っていいなっていうのをつくづく思うんですね。これが1階で何もしなくて、もう至れり尽くせり夫が車で全部買ってきてって言ったら老化の始まりでしょだからもう3階でよかったなって、つくづく思います。で、私たちね、テレビで見てる世界ってニュースの一部なんですよ。その一部のニュースを見て世界を知ったように鵜呑みしない方がいいですよね。本当に一部しか、それもテレビって限られた情報しか出してないから、行かなくても世界知ったような気に錯覚になるのね。でも実際に足動かして、お金もかかりますけども、時間をかけて出ていったら、この国はこんなに素敵なんだ。テレビで見たらなんか悲惨に見えるけど、こんなに人々が温かいんだ、いいんだって自分の足で、だから足っていうのはね、未来を作る、出ていくってすごく大切なんですよ。お友達と会う時も約束して出ていくでしょ。やっぱ会って話をして1対1って伝道と一緒なんですよ。10羽人からげで伝道できない。やっぱり後でね、個人的にお話聞かせてもらったり、相談事に乗ったりする中で心が開けるんですね。私たちは2ヶ月に1回の老人ホームに入居してらっしゃるお年寄りを84歳の方訪問してるんですね。ちょっと2年目になるんですけども、最初から全部話してくれるわけじゃないので、まず親しくなる。で最初から警察じゃないから全部電話がある、聞けないでしょ。年齢とか名前ぐらいは聞いてて、で娘さんがクリスチャンで祈ってらっしゃるから
姫さんたちどうぞ行ってくださいということで、もうそのスタジオあるからね、聞いてる。そしてやっと2年目で1年目ぐらいで海外旅行が好きだったっていうのが半身不随になってしまって動けないんですよね。でそしてやっとこの間1週間前、野鳥の会のメンバーだったって、やっと2年目に分かったの。誰かと綺麗なね景色の写真があって、鳥が止まってるんです。ちっちゃいから私たちからは野鳥にあまり興味ないものはね、景色だけが綺麗で綺麗ですね、景色綺麗ですって2年間言っててね、ちっちゃな鳥が止まってるわってね、口はしゃべれるんですよ、全然大丈夫。僕は野鳥の会のメンバーだったんですよって、そうでしたかって、またそれで話がね弾んで、そうじゃあ山行かれるの好きで、海外も行かれたんですよ。行きました、夫婦でよく行きましたよ、元気な時はずっと夫婦でヨーロッパ行きましたとか、そういう話は地道に1対1で行く中で2年ぐらいかかって、こうして足を運ばせていただいて、今は親しくなって、またじゃあ今年11月にも訪問しようかなと、2ヶ月に1回ぐらいあまり負担のないようにね、気を使わせないように。でその時一つ学んだのは、その時には娘さんにも来ていただく。やっぱ娘に会うの嬉しいんですよ。娘さんは子供2人いらっしゃるんですけども、やっぱり娘さんも来て私たちをいると、そして最後に祈る時にすごく喜ばれるの、私がお祈りするんですけども、でねって言って、やっぱりその娘さんが来ることも喜ばれてるんだなっていうことがね、本当に神様にあって、いろんな学ばせていただく、焦って全部わかるわけじゃない、言いたい時に言って分かっていくんだな、本当に感謝してるんですね。で私たちは足っていうのは、足の裏なんかね、特に目立ちませんよね。足の裏、誰も足の裏って素敵だって言わないの、ね、でも足の裏って大切なんですね。足の裏がね、足があるから、この重たい私を支えてくれてるんですよ。体重増えた私をしっかりと。で足の裏ってことで、義明の一章の3節にこういう言葉があります。あなた方が足の裏で踏むところはことごとく、私がモーセに約束した通り、あなた方に与えていると。これ神様がモーセに与えるとした約束を、モーセが亡くなって次にヨシュアが後継者として引き継ぐ時に、これはヨシュア記なので神様がもう一度語ってるんですね。でモーセを通して与えられた約束ですよ。そのモーセっていうのはご存知の方はほとんどだと思いますけども、モーセは40年間40歳までエジプトの王宮で生活してて、居心地よかったわけですよ。何不自由なくもう恵まれて、もうお金にも困りますよ、王宮で住んでるんですから。私別にいじめられたわけじゃないですよ。でも40歳になってやっと目が覚めて、自分はヘブル人だって、そしてそこに行った時にエジプト人にいじめられてるそのヘブル人をいて、エジプト人を自分の力で殺したんですよ。自分の力でヘブル人を助けようっていう気でね。でもその殺したことが結局エジプトの王様のその怒りを買って逃げる身になって、そこから40歳で逃げたんです。居心地いいところから、それミディアンの地に、そしてそこで40年間、羊飼いですね、羊飼いのその王宮で豊かな生活でなくて、居心地いいところを捨てて、そして羊の面倒40年、その頃にはやっぱり彼は砕かれたと思う。自分の力でやるのっていうのをちょっと砕かれて、謙遜に40年間羊の面倒をコツコツ、その頃にはもうそこで結婚をして息子も与えられて、もうここは居心地いいと思う。何の別に敵もないしねって、仕事もいいし、でも奥さんもいいし、もうなんかもうここで40年もその80になってますからね、もうここで老後かなみたいなね。いやもちろん聖書に書いてないですよ。でも書いて、もうこれでここがいいな、安住の地かな、ついの住みかなっていう時にですよ、80歳で神様芝の中から燃える芝の中からモーセをモーセをってモーセを召し出したんですよ。その時モーセはね、40年前に失敗したから、私には力がないです、口下手です、私のことを誰もエジプトに戻ったからってイスラエルのためを信じてくれません。私は何者でしょう。そして反対にエジプトの王に殺されますって、もういろんな生きたくない理由を山ほど、口がしゃべれません、能力ありません、何もできます、もうこの年ですって言ったか分かりませんけど、その80だもんね。でも神様の証言に応えて80歳でエジプトに戻ってイスラエルの民を
その奴隷の力導き出したんですよね。それ40年間ですよ。それもイスラエルのために1人や2人200万でしょ。200万の文句言う民、あれが食べたい、これが食べたい、こんなのばっかりは嫌だって文句。私はね、イスラエルに旅行したことがあるんで、研修でね、たった3日間ツナサンドでも3日目になったらツナサンド以外食べたいと思ったもん。それが40年もし同じに食事だったら40年同じね食事だったら文句言うの当たり前ですよね。で水が飲みたい、肉が食べたい、野菜が食べたい、もういろんなこと200万のイスラエルの文句でつぶやき、それをモーセは40年導いて100日先に見せた時にヨシュアが来た時に、私がモーセに約束した通りあなた方に与えているその約束の地はモーセあなたに、それあなたが導く今度イスラエルの民にっていう。だから私たちは信仰の一歩を踏み出す時に慣れ親しんだところも、私は年齢が上ですとか、もうここが居心地いいです、ここ安住の地です、もう楽しいですって。でも信仰の一歩は安住の地から一歩出るんですよ。信仰によって出た時に神の計画が分かるんですよ。だからモーセがあの時出ていかなかったらこの約束はなかったわけでしょ。ここがいいです、居心地いいです、何もしたくないです。でも信仰っていうのは、私たちに与えられた信仰は見えるものではなく、信仰によって一歩踏み出す。見えるものでも何でも、目っていうのは何でも見ますよね、簡単に。足動かなくてもテレビも見るし、ニュースも見るし、ネットも見る、もう楽ねで世界に行ったような気もするけども、実際にお金も時間も行ってみたら学ぶことが多いんですよ。自分が広がるんですよ。別に海外旅行だけの話じゃないんですよ。人のところにですよ、その地域ですよ、行くと自分が広がるんです。お金も時間もかけただけの価値があるんですよ。まず自分が広がって自分が学ばせていただけるんですね。同じところにとどまっていて成長させてくださいっていうことはありえない。同じところに行って成長させてお願いします、お願いしますってそれ以上ないでしょ。違う、一歩信仰によって踏み出すから成長もするし、でも最初からはい喜んで出ますよね。でも嫌です嫌ですって言いながらよ、いいんです、嫌です、私は能力ないです、何もないです、お金もないです、何も持ってます、もう年齢もこうですって言いながらもよ、もう一歩踏み出す、その勇気は聖霊様によって私たち与えられてるんですよ。言いながらもよ、最初から入りますってちょっとそんなに素直じゃないよね、私たちは。一応文句言ってできない理由を言ってもう能力もないしとかね、そういう時に私たちは神の計画、そこね、この神の計画、約束したことがヨシュアに、そしてイスラエルの民に与えられたんですよ。で、私たちにとってはこの今だったらエペソの6章の14節と15節、エペソの6章の14節ではしっかりと立ちなさい。腰には真理の帯を締め、胸には正義の胸当てをつけ、足には平和の福音の備えを履きなさい。福音の備えを履いて、もういつでも言えるように、そんな牧師のメッセージしようって、その大げさなことに自分の証が言えて、私イエス様を信じてます、で正しいこと聞かれた時にはしっかりと妥協しない、みんなと同じように流されない。だからこそ胸に真理は動かされない。どこに行っても胸には正義の胸当てだね。腰に真理の帯をしっかりと、そして足には福音のその辺を入っていった時に、私たちは用いられるんですよ。出ていった時にしっかりと自分の立ち位置で立っとく。相手に任せて相手と同じような立ち位置に立たなくていい。自分の立ち位置をしっかりと立ちなさいって。世の中で自分の立ち位置をしっかり立った時に見えない敵との戦いなんです。悪魔との戦いなんですよ。つまりクリスチャンない方々はまだ心の目が開かれてないんですよ。世の中のものしか見えてないんですよ。お金でしょうか、世の中のものってかっこよさでしょうか、成功でしょうか、キャリアでしょうか。別にそういうの悪いって言ってるわけじゃないんですよ。でもそれによって霊の目が閉じられていたら地獄に行くんだったらあったわりでしょう。あってもいいけども、霊の目が開かれるために私たちはこの武器をしっかりと自分が行くところどこででもよ、行くところよ、家族の中にまだ家族がノンクリスチャンでない方の家族だったら行く時に愛を持って柔和な態度で接することで、ああ変わったな、クリスチャンになってから、ああ
娘は変わったな、息子は変わったなって親は分かるんですよ。親は分かる、今までとは違うなって。そういうふうにして私たちは信仰によって一歩踏み出すときに成長もあるし、また祝福されます。一番恵まれるのが踏み出した本人なんですね。とても祝福されます。そして神様が共にいてくださるんですもの。見えないけども聖霊様が住んでいてくださる、いてくださるんだって分かるんですよ。いろんなことから、神様こうして導いてくださったんだな、共にいてくださるんだというのを体験できます。何も行かなかったら体験できない、職場でも家族の中でもどこに友達でも神様にあって未来を作るの足で出ていきましょうね。新しい習慣も聖霊様の助けによって、そして信仰によってイエス様が共にいてくださるという確信を持って一歩踏み出して歩んでいきましょう。お祈りいたします。使わされなくてはどうしてごめん伝えることができるでしょう。次のように書かれている通りです。良いことの知らせを伝える人々の足はなんと立派でしょうと。神様、今日このようによって来てくださった人々ありがとうございます。あなたが伝わしてくださっています。心に、職場に、家庭に、また地域に、友達関係すべて皆さんお持ちください。その自然体で無理のないようにあなたによって救われたその尊い証をしっかりと持って福音の備えをしっかり足に入って出かけることができますように、この新しい習慣もどうぞお一人お一人豊かに祝福してください。尊い主イエス・キリストのお名前によってお祈りいたします。アーメン。